どれがいい？それにする。言ってよ、どれか欲しかったら。どれがいい？食べる？ジュース？ちょっと待って。はい、はい、次はパンを開封していきたいと思います。めちゃめちゃ買ったんですよ、あそこで。まあ、めっちゃ種類あって、なんかめちゃめちゃ人もおって、なんていうんやろ、密ちゃんとマスクとかアルコールスプレーとかちゃんとしたんで大丈夫なんですけど、なんか人気で、で娘と言ってたんですけど、なんか人多いからここいいかなと思って行ったんですけど、めちゃめちゃいい感じでしたね。でパンがこれですね。ちょっと小さいサイズ食いたいなと思って、ちっちゃいメロンパンみたいなやつですね。見えてますかね。めちゃめちゃ食べやすそうでめっちゃいいですよね。こんな感じですね。いただきます。うん、うまっ、うまっ、うん、まあ、全部のやつはね、すみませんけど紹介できないんですけど、一つなんか紹介したいなと思ったんで。はい、メロンパンにしました。めちゃめちゃ食べやすくてめちゃめちゃ美味しい。うん、うん、うん、なんか LINE 登録したらちょっと100円引きになるみたいなやつやってたんで、やりました。やっぱしね、そういうのやるとね、やっぱりやりたくなるので、なんかほんまにめっちゃ種類あって、どれにしようみたいな感じで悩んでて、まあ悩むんですけど、ちょっと人が多かったんで結構ゆっくり決めれなかったっていうのもあるんですけど、パッパッパッパーって取ってって感じで、けどめちゃめちゃ美味しいですこれ。ここも、茨城の駅の出て商店街にあったんで、まあ、そこはこれ曲がらずに普通に商店街歩いてたら左側にあると思うんで、駅から来たらね。けどめちゃめちゃいいと思います。安かったし美味しかったし、ちょっと人多かったんですけど、めちゃめちゃ美味しいと思います。よかったら行ってください。それじゃあ、バイバーイ。